ローズミーラのブックレビュー。はい、では本日は本のレビューを行いたいと思います。では記念すべき第1回目の本のレビューは京都大学古橋先生の自然言語処理改訂版です。これは、2015年3月発行の自然言語処理の改訂版で今年の3月20日に発売されました。この本すごい人気で一時期売り切れになってるぐらいで、私は前の版を持っていないのでちょっと比較ができないんですけども、今回は14層の機械翻訳にニューラル機械翻訳が追加されたようです。ちなみにこちら放送大学の教科書にもなってます。目次はこんな感じで、最初に概要と基礎、次に解析、そして機械翻訳についてもちょっとありますね。こちら全部で全15章あるので一章一章紹介していたらちょっと長すぎますので、特に印象に残ったところと14章の機械翻訳の章についてのみ言及したいと思います。まず11ページから基本解析について言及されていて、5つの基本解析があるそうです。1個目は形態素解析、固有名解析、これは文を単語に分割する解析のことです。因子や活用を認識します。そして固有名も認識します。で、2つ目が構文解析、これは語句の間の修飾関係を明らかにします。で、3つ目が格解析、これは述語と項の関係を捉えます。では4つ目は照合語落解析、これは文をまたがる語句の結びつきを解析します。で、5つ目が談話構造解析、これは説や文の間の意味的な結びつけを解説します。次は14ページ14層で述べる機械翻訳、すなわちコンピューターによる自動的な翻訳は常に自然言語処理のギラーアプリケーションであり、一徹で伸びるように自然言語処理の研究を牽引してきた。次19ページさらに自然言語処理に大きなインパクトを与えた技術革新として2015年頃から本格化し始めたニューラルネットワーク利用がある。ニューラルネットワークは生物の神経細胞ニューロンの振る舞いをモデル化したもので1940年代に提案されたが、当時のマシンパワーでは実問題で有効性を示すのが難しい状況になった。2000年代に入ってからマシンパワーの増大、巨大なデータの利用、アルゴリズムの改良などから再び注目されるようになり、2010年代に入り画像認識、音声認識などの様々なタスクで大きな精度向上が見られるようになった。特にニューラルネットワークを用いた翻訳手法ニューラル機械翻訳ニューラルマシントランスレーションは大きな精度向上をもたらし、機械翻訳を一気に実用レベルの技術まで押し上げた。これはですね、2016年11月に Google 社が Google 翻訳に NMT エンジンを起用して、劇的に飛躍的に翻訳品質が向上したんですけども、それまでは正直、翻訳業界側の人間としては機械翻訳は使えないっていう認識だったんですね。 Google 社が NMT エンジンを提供してから翻訳業界でも、これはちょっとやばいんじゃないかっていう話が出だして、これはもしかしたら翻訳者がいらなくなるんではないかっていう、こう騒がれるようになりましたね。次は47ページ生コーパスの中で翻訳関係による二言語の文書類を収集したものは対逆コーパス、各バイリンガルコーパスまたはパラレルコーパスと呼ばれ、機械翻訳の重要な知識源になっている。本日のバラはアバランチです。では次に機械翻訳の章に移ります。1980年代には日本やヨーロッパで機械翻訳のプロジェクトが行われたが、この頃のアプローチは規則によって原言語文の構文を解析し、原言語から目的言語への構造的変換を行うもので、構文トランスファー方式シンタクティックトランスファーと呼ばれるものであった。しかし前説で述べたような言語間のさまざまなズレを人手の規則によって扱うことは難しく、高い精度の翻訳を実現することは困難であった。そのような中で1981年に長尾がアナロジーに基づく翻訳トランスレーションバイアナロジーを提唱した。これはそれまでとは全く異なる考え方で、過去の翻訳例を用いてそれらを組み合わせることによって新たな翻訳文を作り出すというものであった。今日ではこの方式は要例に基づく翻訳または要例翻訳エグザンプルベースドマシントランスレーション EBMT と呼ばれる。長尾先生なんでこれを思いついちゃったんですかね、天才なのかな。一方 IBM の研究グループが1980年代後半から統計的な考え方に基づく統計的機械翻訳または統計翻訳スタティスティカルマシントランスレーション SMT の研究を開始し、1991年に代表的な論文を発表した。大量の対訳文データを用いて
この対応へ語順並び替えを統計的に学習し、それに基づいて翻訳を行うものだった。用例翻訳も統計翻訳も大量の対訳データを用いるという点では一致しており、これらを合わせてコーパスに基づき翻訳、括弧コーパスベースドマシントランスレーションまたはデータに基づく翻訳、データドリブンマシントランスレーションと呼ぶ。これらは対訳データ中に表現された言語の間の対応を様々なズレを含めてコンピューターが自動的に学習するというアプローチである。提案当時には大規模な対訳データが存在しなかったが、その後100万分規模の大規模な対訳データが利用できるようになり、しかし多くの言語ついでは不自然な翻訳が多く、必要レベルとは言えない状況であった。この問題を一気に解決したのがニューラルマシントランスレーション。LMT もコーパスに基づく翻訳の一種であるが、従来と異なるのは単語や文の意味を数値ベクトルで表現する点である。ではニューラル機械翻訳の説明に入ります。基本的なニューラルネットワークについては、175ページのこの表に書いてますね。ではニューラル機械翻訳がどういう仕組みかと言いますと、例えば私は京都に行くが翻訳したい文であるとすると、私は京都を順に入力に与えて、途中では何も出力しない。入力文を文末まで読んだ中間層が入力の情報を集約したものになっていると考え、ここから目的の単語を一語ずつ出力します。その図解は181ページのここの表に書いてますね。前半は入力の情報を集約することからエンコーダー、後半はその集約した情報から読み出しを行うことからデコーダーと呼ばれます。全体としてエンコーダーデコーダーモデルまたはシーケンス2シーケンスモデルと呼ばれます。次は RNN についての説明です。なぜ RNN が機械翻訳で使われるかというと、 RNN は過去の入力の系列を中間層として保持できるため、時系列の情報処理に適した枠組みとなっています。例えば私は京都の次を予測する場合、私はまでを考慮した中間層と京都から次を予測します。次の単語の予測として行くや進むなどの値が求められます。次にアテンションについての説明です。アテンション機構は目的言語の各単語を出力する際、レコーダーの直前の中間層の情報から入力単語列のどの部分にどの程度注目すべきかを示す重みを計算し、この重みに従ってエンコーダーの各単語の中間層のベクトルを重み付きで合算します。これとデコーダーの直前の中間層、直前の出力から次の単語を出力します。それは先ほどのページのこれ下側書いてますね。また NMT はプログラミングの点でも優れていて、従来の標準的な統計翻訳システムもですが数万行規模のプログラムであったのに対し、 NMT のプログラムはわずか数千行程度であることも特質に値します。では次に NMT のデメリットです。 NMT は翻訳が極めて流暢であるが、それはデコーダーの基本構成が強力な RNN 言語であることによります。ただし難しい部分はあっさりと省略したり、すなわちごまかして自然な訳を出力する場合があることに注意する必要があります。また出力が計算コストの高いソフトマックスで実現されていることから、扱える語彙数が数万語に制限されています。このような役抜きや大規模語彙の問題の解決が NMT の改善における当面の課題である。次はブルーについての説明です。よく挙げられるのはブルーというスコアなんですけども、ブルーが何かと言いますと、単語列が参照訳に含まれる割合を 1g、2g、3g、4g について想像平均をとっています。これだけでは翻訳文が短い場合に有利になるので、翻訳文が参照訳に比べて短い場合ペナルティプレイビティペナルティを生じたものとします。 N グラムのちょっと補足説明なんですけども、 N グラム言語モデルでは単語の出現確率がその直前の N-1 個で決まります。すなわち N-1 回マルコフモデルであると考えます。で、マルコフモデルが何かという説明なんですけども、例えば天気を例にした場合に、天気は晴れか曇りか雨いずれかであり、過去の天気から明日の天気の確率を予想するんですけども、明日の天気を予測するには過去、ある程度の期間を考慮する方が、正解率っていうのはあるんですけども、これを過去 MB にしか依存しないと考えることにします。このような性質をマルコフ性と呼んで、このようなモデルを M 回マルコフモデルと呼びます。最後、ニューラルネットワークの利用です。14章で紹介したニューラル翻訳のように、入力と出力の大量ペアを学習データとして与え、その変換処理の中身は、いわばブラックボックス的に学習する仕組みを、エンドトゥエンド学習、
エンドトゥエンドラーニングと言います。この枠組みは汎用性が高く、さまざまな問題に適応することができます。はい、ここまでレビューしてきましたが、いかがでしたでしょうか。自然言語処理は機械翻訳だけではないということもあり、機械翻訳の部分がちょっと思ったより少なかったので、機械翻訳に役立つ自然言語処理について、例えば形態素解析ですね、機械翻訳の精度を上げるために、まあ、形態素解析なんで役立つのかなどについても、この本で知ることができたので、内容的に自然言語処理の入門編としては網羅されていると思います。ちなみに補助資料をブログの方にまとめてますので、まあ、よかったらこちらも参照してください。ちなみに放送大学の学生じゃなくても、インターネットラジオで、まあ、こちらの授業がタダで聞けるみたいなんで、お時間ある方は聞かれたらいいかなと思います。毎週火曜日の15時30分から16時15分に放送される予定みたいです。最後になんですけど、機械翻訳研究者にとって翻訳の精度が高いというのはブルースコアが高いという意味です。で、翻訳者と研究者にとっては翻訳という言葉が見せるものが全く違います。機械翻訳研究者にとっての翻訳っていうのは、文字列を記号として計算式で処理すること。機械翻訳研究者の方のお話を聞くときには、このようなことを念頭に置いて話を聞くといいかもしれないです。ではこれでブックレビューを終わります。また見てね。